こんにちは、ゆうです。パズドラのお時間です。そして今日お誕生日の方おめでとうございます。あと昨日ちょっとね、生放送できなくて申し訳ございません。ちょっとねもうくたばってました。疲れすぎてはい、言ったっけ、今日は無課金サブサバカ長老って言いましたね、多分。はい、おそらく。後で編集の時見返しておきます。はい。で、今日やっていきたいのはですね、今日からね、やってきた、まず1個としてクローズコラボの無料分だけちょっと引いていきたいっていうのと、あと2個目は、この画面で見せた方がいいな。バインシュバルツの、ルシファーも欲しいということで、ちょっと1回だけね、引いていきたいっていうのと、あと最後はテニプリのあるキャラを交換していきたいという、お品書きでございます。はい、それでは、やっていきましょうか。それでは、ね。それではって何か言うねん。はい。無料クローズ、引いていきたいと思います。それでは、開催記念クローブって言ってもらった。すいません、クローズファンの方。クローズコラボガチャ、回していきたいと思います。全然ね、この無料からダイヤ出てくださる分にはね、嬉しいんですけどね。お、金出るんや。お、おー、ナイス。しっかり闇属性をキープしていくっていうね。そこは、あ、結構いいじゃないですか。え、ロック解除が2ターンできるんか。あー、でもちょっとステータスが低いかなという印象は受けるんですけどね。はい。武器はどんなんやろ。あ、闇軽減貼れるんや。あんで闇列で、枝豆、いや、ありっすね、ありっすね。よし。じゃあ、クリア報酬。もう全部ね、クリア報酬とか全部ゲットしてきましたので。はい、多分これが3つかな ?3 つもらえるのがマックスかな。クローズのゲリラ降臨とかね、来てほしいですね。お!これは誰だったっけ?僕、クローズね、別のね、漫画アプリで、読んでたんですよ。各キャラとの名シーンみたいなとこ。抜粋されたとこ。それ読んでたんですけど。割と知ってはいるんですよね。はい。で、これが最後のクリア報酬か。はい。クリア報酬開催記念。クリア報酬開催記念ってどういうことや。はい、全部銀。全部銀ちゃう。金出た。はい。バンドウくんやったかな、この人。ごめんなさい。バンドウくんやったらボス。ダンジョンボス。ダンジョンボス。はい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 。武器にはならないんか。はいはい。それではね、ユーザー情報購入履歴お見せします。はい、ユーザー無料配布5個でございます。はい。バインシュバルツコラボ?バインシュバルツちゃうな。バインシュバルツって言ってた僕。あー、それちょっと申し訳ないな。このダセンシルシバー?読めへんな。もう一個の方のルシファーの名前が。が欲しいんですよね。やっぱどうしてもその闇属性縛ってる以上。もうほんまにね、もう12もクリアできへんし、13もクリアできへんしで、どう頑張っても、昨日一日中ね、もう僕見た阪神の試合あるのにそれ見ずにね、はい、もう動画撮ってたんですよ。クリアできんかったな、結局。じゃあそれでね。はい、無料。ちょっと待って。ユーザー情報、購入歴お見せしましたっけ?もう一回見せますわ。すいません。すいません。これ尺稼ぎとかじゃないですから。はい。ありがとう。バインシュバルツ、開催参戦、記念カーニバル。バイシュバルツ。はい。それだ。闇を、天使、打天使を、引き当てる!よっしゃー!はい、ダイヤ!にゃーん!両夫、金な両夫。それでね、テニスのコウジ様じゃん。あ、全然今日滑舌というかもう言葉が出てないね。思い描いた言葉が。言語化能力の低下が訪れてます。それではちょっとね、交換所に行きたいと思います。はい、ね、闇属性縛ってるんですけど、僕はその武器は OK っていう、ガバガバルールもあるんで、ちょっとね、入江くんをね、ちょっとね、交換したいと思います。その理由がね、やっぱりこの武器、スキブで HP 漏れて、チーム回復漏れて、水ドロキを回って、あとテープ耐性。テープ耐性が案外ないんですよね。僕、スキブ付きのテープ耐性がないので。しかもこのブックからイケメンの写真が飛び出してくるというね。はい。それで、スキルもね、3コンボ加算と3ターン変質と。これはちょっと持っときたいなっていうね。
部分が多いので、もう交換の玉用意しております。はい、こちらでございますね。デイトナ、キューレ、図書館代わりプリシダさん、菊丸先輩、ちょっとねこの辺はね、武器になってもね、あんまりねこの闇属性で縛ってる環境下ではあまりね、まあ申し訳ないですけど、普通にそんなルールでなければ全然戦力になるんですけど、このアカウントでではあまり用事がないので、ちょっとたまに出させていただきますね。それじゃあ、イケメンくん、メガネイケメンくんを交換したいと思います。この人ね、結構ねペテン師というか、もう口達者で演技派なんですよね、ほんまに。はい、ありがとうございます。それではね、今日の収穫をちょっと最後におさらいしましょうか。こちらですね、まあ、闇属性で、ね、直接できたのはね、この方だけなんですけど、もうごめんなさい、僕漢字が弱いんでね、読み方もわからないです。はい、申し訳ございません。この方かな。はい、まあでもラッキーですね、無料からその闇属性キャラが出たということは。はい、それでは、今回はちょっと短めなんですけども、この辺でお開きにしたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければね、チャットチャオ、概要欄の活動一覧という中から飛んでいただければね、僕の SNS 全て詰め込んであるんで、そちらのツイッターかな、ツイッターフォローしていただけると一番嬉しいですね。はい、それではね、また次回お会いしましょうか。皆さんも最後までお付き合いください。ありがとうございました。それでは、バイバイ。